俺は今までたくさんのものを失ってきたけど、お前だけは絶対に失いたくない。もうどこにも行かず、俺がここでお前を守ってやるから。その人を愛した瞬間から、あなたの感情は理性に勝り、相手を見てるだけで顔がほころんでしまう。それが誰かを愛しているということだと。具体的にいつからあんたを頼るようになったのかは俺もよくわからないんだよ。多分いつの間にか無意識に抑えられなかったんだと思う。君はエニシがもたらしてくれた私の運命の相手だ。巡り会えたあの日から共に過ごしてきた今日まで、私の日々は常に幸せで満たされていた。どんなことがあろうと君に寄り添って、一緒にその挫折や困難を乗り越えてみせる。そう言い切れるほどに君は唯一私が生涯を共に過ごしたいと思えた人なんだ。前に言ったよね、愛は人を盲目にさせる、そして理性を失わせると。あなたこそ僕にその理性を失わせた人だ。俺はもうお前を手放したりはしない。誓うよ、俺は何としてでも必ず生き抜いて、ずっとお前のそばに居続ける。俺にとっての唯一無二の宝、それがお前だよ。俺をこんな気持ちにさせたのはあんただけ。今までも、そしてこれからも、それは変わらない。俺はもうあんたから離れられないんだ。愛してる。出会ったあの時からの全ての瞬間をあんたと共に過ごしたい。あんたが俺にそうしてくれたように、この世のどんな幸せよりも大きな幸福をあんたに捧げるよ。私の心身を魅了し、人生において必要不可欠な存在になったんだ。私はこの一生で君しか愛せず、これが最初で最後の唯一の選択になると、そう確信している。この先が果てのない光だろうと、永遠の闇だろうと、あなたさえいれば僕は前に進む。だから僕はあなたが欲しい。俺の過去や未来を全てお前に捧げて、俺の魂にお前の名前を刻み込んでもいいと思ってる。